もう一回、もう一回。私はこのままでもいいけどな。もう一回。ここが噂のバグがある場所だよな。そうだな。RPG ワールドで職業を決める神殿、ダマダマ神殿にてバグが報告されているみたいだ。どういうバグなんだろうね。進めてみるピコ。よく来た。職業を選ぶがよい。そうだな、戦士にしようかな。武闘家。いや、ここは FPS の経験を生かしてガンマンもいいな。編成はバランスが重要だ。僕たちは全一に合わせよう。じゃあ、ガンマンだ。希望は聞き入れた。だが、現実がそうなるかどうかは運次第だ。はあ？さっきのウィンドウの意味は？これがバグ？これはハッカーに入れられた改造プログラムピコ。もともとはちゃんと選べるようになってるピコね。仕方ない。クリアして、その改造プログラムを直そうぜ。大丈夫だ。最悪ガンマンじゃなくても戦士、武闘家でもいい。8分の3でいいんだ。パーセントに直すと、だいたい当たる。 37.5% だ、全一。にしても、2周続けてぐるぐる回るルーレット出てるのは大丈夫ピコ？大丈夫。先週は自動で決まるルーレットで、今週は狙うルーレットだから本質は違うよ。二人ともそれくらいで。一番ダメなやついた。僕が遊びに。こんな大きな剣初めて持った。獣使いってどうしたらいいピコか。でも楽しそうピコね。ふさわしい職業が決まったようだな。もう一回、もう一回。勇者たちよ、似合っているぞ。似合ってない、似合ってない。珍しくネオンが感情的ピコ。この世界にはびこる魔族を倒し、世界に平和を取り戻すのだ。行け勇者よ。行くしかないみたいだね。なんとかしてもう一回選択できないのか。行け勇者よ。後ろからもう一度話しかけるとか。行け勇者よ。もうループメッセージになってしまっているのか。行け勇者よ。遊び人っていう職業が引っかかってるみたいピコね。申し訳ないけど、ティアを前衛に置くしかないみたいだな。いいよ善一くん、頑張っちゃうんだから。ピコもなんかよくわからないけど頑張るよ。普段なら善一は前衛、ティアは後衛なことが多いからね。慣れないかもしれないけど、フォローし合っていこう。そもそもネオンは後衛職かどうかすらもわかんないもんな。僕は上級者用コーチング AI のはずなのに、刑務所で役に立てないなんて。ごめんってネオン、悪気はないんだって。ネオンなんだか珍しい役回りだね。遊び人ってそもそもどういう職業なんピコね。なんとか俺たちは戦いをしながらレベルを上げて進めていった。特にネオンは苦戦してるみたいだけど、ティアとトピコがどんどん前に進んでいってくれるから助かったぜ。レベルが上がることで職業固有のスキルも覚えたんだぜ。うわー、いっけーピコー。獣使い、チートレベルで強いな。私も回転切り覚えたのに、ピコピコの突撃早すぎだよ。回復魔法は覚えたけど、栄翔時間が長くて難しいぜ。ジャグリングを覚えたって、だから、何なんだ。そして、ついにたどり着いた、魔王の城だ。ここまで大変だったね、本当ピコ。最後の戦いだ。こいつを倒して改造プログラムを修正してやるぜ。二度とこんなバグが生まれないようにしてやる。ネオンだけゲームのセリフっぽいけど、ずっと支援ピコ。来るよ。
危ない。ナイスティア。今の隙に後ろ側に回り込むピコ。弾かれる。攻撃が通らないだと。モンスターの爪も効かないピコ。あれ、急に体が光り出した。ネオン。これはすげえ、かっこいい。なんだこれ。このシリーズ最強色の剣だピコ。そっか、遊び人の辛い試練を耐えた者だけが許される職業だったピコね。ネオン、攻撃魔法を。闇から、世から、我の全ての力を今解放し、全てを焼き尽くせ。ラグナロックスレイブ。かっけー、やった。なんとかなったみたいだね。すっげーじゃん、ネオン、かっこよかったぜ。遊び人、つらかったけど頑張った先にはちゃんとご褒美があるピコね。楽しかったし、他のシナリオもあるみたいだから、ついでに遊んでいこうよ。おう。よく来たな。職業を選ぶといい。この職業で良いのだな。行け、勇者よ。この編成はいわゆる罪編成ピコね。もう一回神殿に行こうか。うん。